さあこちらにはですね GT300 クラスのチャンピオンドライバーお二方に来ていただきました。改めておめでとうございます。素晴らしい成績でございました。今年高木選手いかがでしたか。今年1年もう最高の年だったでしょうか。そうですね、まあなんか振り返ってみると、はい、まあ数号まではちょっとチャンピオン取れる感じはなかったんですけど、これ最後にあの数号でね優勝したことが大きかったのかなと思いますけどね。まあ、そしてやっぱりこう新田選手とのこの最多勝争いも今年は相当ご自身の中でもまた追っかけなきゃいけない追ってくるっていう感覚いかがでしたか。そうですね、前半でねあの新田さんが2勝もされたんで、うん、あこれはもう追いつけないなというような感じで、うん、まあ、ウエイトもどんどん積んでいくので、はい、まあ、まずちょっと厳しいなと思ったんですけど、うん、それもやっぱり素豪で、ね、一つ追いついたっていうのがね来年ちょっとつながるのかなと思いますね、うん。そして宇津美選手ルーキーで、はい、この成績まず1年振り返っていかがですか。そうですね、自分としては、まあ、まあ GT300 クラスに出場するのが今シーズンからなんですけど、もう本当にわからないことも多かったですし、まあ、本当に今年から LTA は NSX に変えたばかりで、はい、まあ、テストの段階では本当にチャンピオンを取る取らないか本当に、まあ、本当にそこまで考えられるような状態では正直なかったと思うんですけど、本当にチームの皆様の頑張りのおかげで、開幕戦からポール取って、その後は順調に本当にどのサーキットと言ってもポテンシャルは高くて、毎戦ポイント取って、最終戦でもちゃんと上位に入って、まあ、こうやってチャンピオン取れたのは本当に自分としても嬉しいと思いますし、本当に恩返しもできたかなと思います。はい、あの坂口選手にちょっとインタビューした時まさにこう2人のドライバーの組み合わせがすごく似てる中でのライバル争いをしてて、セレナ選手もやっぱりこうすごく意識をしてたっていう言い方をしたんですが、やっぱり96号車意識はありましたか。そうですね、彼自身の意識というよりかは96号車最初の、うん、まあ、開幕戦の時はやっぱ彼らが勝ったので意識してましたけど、はい、本当にシーズン途中では GTR 勢だったり、グッドスマイルだったり、うん、その辺も上位に来てたので、はい、あ全然油断はできないなと思ったんですが、まあ、最後まあ、後半戦の素豪で優勝できたことが本当にチャンピオンになれた、まあ、きっかけでもあったのかなと思いましたね。はい、最後に応援してくれた皆様に一言いただきたいと思います。まずは高木選手お願いします。はい、そうですね、もう本当1年ちょうど終わってねこうやってパーティーに来れて、しかもねチリチャンピオンになれたのもね本当皆さんの応援、そしてねチームやスタッフ、そしてまあ、スポンサーオートバックさんをはじめ本当皆さんの応援のおかげだと思います。本当にありがとうございました。久住選手お願いいたします。そうですね、今シーズン僕はルーキーとして GT300 クラスを戦わせていただいたんですが、本当に皆様の声援があって、最後まで諦めずに頑張れて、チャンピオンを取ることができました。本当に応援ありがとうございました。改めてお二方チャンピオンおめでとうございます。